いいか、俺たち家族がこうして何不自由なく生活できているのは、あのお地蔵様が守っていてくださるからなんだ。俺の父親はことあるごとにそう言っていた。あのお地蔵様とは、俺の実家のすぐ近くの神社にある祠に鎮座している笑顔さんのことだ。そのお地蔵様を笑顔さんと呼んでいるのは俺だけ。家族には内緒だ。にっこりと笑った表情がものすごく可愛いので勝手に命名した。そんなことが父親にバレたら、この罰当たりがとでも言われて大目玉を食らうかもしれない。だから俺が笑顔さんと呼ぶのは二人きりでいる時だけだ。俺が笑顔さんのお世話をするようになったのは中学生になってから。父親からお地蔵様の世話やってみるかと言われた時、俺は迷うことなくうなずいた。朝起きて枕元に用意しておいたジャージに着替えて顔を洗う。ほうきと雑巾、バケツを持って神社へと向かう。笑顔さんに朝の挨拶をしてから毎日15分くらいかけて掃除をする。今日も一日よろしくお願いします。掃除が終わるとそう言ってから家に帰り、朝食を食べて登校する。俺にとってはそれが中学時代の朝の日課だった。毎朝笑顔さんの祠がある神社に来るのを日課にしていたのは俺だけではない。散歩する人、ジョギングする人、体操する人など様々だ。ほとんどの人が毎日ほぼ同じ時間に来るから自然と顔見知りになり挨拶を交わす。中には言葉を交わすようになった人も何人かいた。中学を卒業した俺は高校へは進学せず就職した。高校で勉強するよりも早く手に職をつけたいと考えたからだ。就職先はカー用品の専門店を併設する自動車整備工場。小さい頃から車好きだった俺は就職希望先はそこだけの一択だった。中学校の卒業式の翌日、働かせてほしいとお願いしたくらいだ。面接のお願いをするために電話をしたとき、俺は年齢を伝えなかった。年齢を言うと電話で断られるかもしれないと考えたからだ。少し声のトーンを落とすという小細工もした。でも面接に現れた俺が想像していたのとは違っていたのだろう。俺を見た社長は目を丸くしていた。面接はしたが、社長はずっと他に考え事をしているような感じ。最後には、若いんだし他にも選択肢があるんじゃないかと言われた。しかし、今から行ける高校はどこにもないですし、僕はここで働きたいんです。と、俺は食い下がる。思いの丈をぶつけたのが良かったのかもしれない。最後に社長は、根負けしたように、じゃあ4月から来なさいと言ってくれた。社会人になっても、毎朝笑顔さんのお世話をする俺の日課は変わらなかった。職場は中学校より遠くなったが、自転車通勤になったので遅く起きることもできた。でも、笑顔さんがいつもの時間に待っているような気がして、起床時間は変えなかった。俺が働き始めて半年くらい経った頃のことだ。いつものように朝、笑顔さんのお世話をしていると、俺のスマホが鳴った。もう少しすれば帰るんだから、電話なんかしてこなくてもいいだろう。電話をよこしたのは、てっきり家族の誰かだと思った。しかし、ディスプレイには090で始まる11桁の番号が出ている。登録されていない番号からの電話に、俺は間違い電話を疑った。出ないでおこうとも考えたが、静寂な境内に場違いな音量を早く止めるため、俺は電話に出た。もしもし？少し探るように言うと、聞こえてきたのはぶっきらぼうな言葉。よう、今日も朝から地蔵さん磨きか。ご苦労なこった。俺はすぐにでも電話を切りたい衝動に駆られる。電話の相手が高田課長だったからだ。30歳という若さで
課長職についているのは高田課長が社長の息子であるため、俺は入社以来この高田課長を苦手としていた。中卒のくせにとか、これだから中卒はと何かにつけて俺を見下す発言をするからだ。その電話でも俺が笑顔さんの世話をすることをいきなり小馬鹿にされたようで嫌だった。そして高田課長の声を聞きながら、俺の頭に入社初日の嫌な思い出がよみがえる。社長に促されて全員の前で挨拶をしたとき、俺は笑顔さんのお世話をしていることを話した。すると解散した後で高田課長はわざわざ俺の近くまで寄ってきて言った。やっぱり中卒だと自慢できることって地蔵さん磨きくらいのもんなんだな。あの日のことを思い出しながら、俺は一人境内で高田課長の次の言葉を待つ。すると俺が返事をしないことにしびれを切らしたかのように高田課長は言った。お前スーツは持っているよな。突拍子のない質問に俺ははいとだけ答える。すると課長は続けた。今日朝一で俺の代わりに鈴木商事に謝罪に行ってこい。直行していいから詳しい内容は後でメールしておく。一方的にそう言われて電話は切れた。鈴木商事は課長が担当している取引先。確か今日は何台かの車用車にドライブレコーダーを装着することになっていたはずだぞ。俺はその日の作業予定を思い出す。次の瞬間俺はなんとなく悪い予感がした。課長から教えられた鈴木商事の場所は、俺の自宅からバスと電車を乗り継いで1時間程度。急いで帰って支度をしなければならない。家に帰り着いて朝食を書き込んでいると、スマホに着信があった。スマホに届いたメールを読み進めるうちに、俺は気が重くなる。こんな大事なことをなんで俺に行かせるんだ。そう思った。完全に課長がやらかした失敗の尻拭いだったからだ。課長のメールには、鈴木商事から発注のあった商品が今日中に届かないこと、予定していた作業ができないことが記されていた。しかも、商品が届かなかった責任は君の発注ミスだったと説明しろ、とある。鈴木商事はうちの会社にとっても大切なお客様。俺のミスだと先方が知れば、会社にとって大きな損害になるかもしれない。からだそうだ。あまりにも自分勝手な言い訳を読みながら、俺は次第に腹が立ってきた。課長の指示に従わず、普通に出社しようかとも考えた。しかし、引っかかったのは、会社にとって大きな損害になるかもしれない、と書かれていたこと。俺が鈴木商事に行かなければ、大きな問題になるんだろうな。次第にそんな思いが膨らむ。朝食を食べ終わった俺は、タンスの中からスーツを引っ張り出した。着替えて出かけようとした俺を見た母親が、驚いたような表情をして尋ねる。今日は何か特別な日？ま、そんなところ。母親に愚痴を言うわけにもいかず、俺は短くそう答えた。ただ、気が重かった。特別な日になることは間違いなかったのだから。課長から指示された取引先に到着して、社長室へと通される。始業直後、しかも一度も会ったことがないペイペイ社員の訪問に、社長は部屋に入った瞬間、ちょっと戸惑った表情をした。それで、こんな朝早くから、どういったご用件かな？そう言われた俺は、高田課長の指示通りに説明する。言うべきかどうか最後まで迷ったが、ミスの原因は俺にあるとも言った。俺が説明を終えても、鈴木社長は何も言い返さない。その沈黙の時間が、鈴木社長の怒りの大きさを表しているようだった。そして息を吸ったと思った次の瞬間、鈴木社長は言った。いや、怒鳴った。こっちは今日のために車用車をすべて使用しないように準備していたんだ。
第一、そんな大切なことを当日に知らせるとは、しかも上司である高田課長がこの場にいないとは。一体どういうつもりなんだ。鈴木社長のあまりの剣幕に、俺はすいませんとしか言えない。結局、うちの会社としての前後策を翌日に示すことを条件に、俺が鈴木商事を後にしたのは1時間後だった。いつもより2時間遅い出社。しかもスーツ姿だった俺を見た全員がびっくりした表情をしていた。ロッカーで作業着に着替えていると、俺は後ろから声をかけられる。どうだった？他に言うべき言葉があるだろう。俺はそう思いながら何も答えない。すると声の主は俺に言った。中卒は普段大して使い物にならないんだから、こういうことくらい喜んで引き受けてくれよ。高田課長に悪びれた様子はない。俺は鈴木社長とのやりとりを含めて、今朝あったすべてのことをうちの社長に報告しようと考えた。無言のままロッカー室から出ようと、入り口に立っていた高田課長の横をすり抜けようとした時だ。いきなり俺は左腕をつかまれた。そして高田課長は少し凄んでいった。もしうちの社長に少しでも告げ口してみろ。お前をここにいられなくすることはたやすいぞ。思わず俺は高田課長の顔を見る。俺にとってこの会社での唯一の悩みは高田課長の存在。俺を採用してくれた社長。俺を実の子供みたいに接してくれる社長の奥さん。俺に車整備のいろはを丁寧に教えてくれる仲間たち。俺はみんなのことが大好きだったから、この整備工場を辞めたくなどなかった。同じようなことがあったら、また尻拭いさせられる不安はあったが、課長との関係だけを我慢すればいいと考えた俺は、鈴木社長とのやりとりの報告を諦めた。俺の考えを悟ったのだろうか。あとは俺が何とかする。高田課長は言った。最初から自分で何とかしろよ。俺は怒りの言葉を飲み込んだ。翌日の朝、いつものように出社すると、会社の入り口の様子に違和感を感じた。すでに出社していた社員が整列していたからだ。しかも、心なしか全員が顔をこわばらせている。重要な取引先の社長でも待っているのだろうか。そう思いながら進むと、俺はそのうちの一人と目が合った。すると、その社員は慌てたように会社内へと入っていく。俺は違和感を感じたまま歩き続けると、社長が飛び出してきた。そして社長は俺のもとへと駆け寄る。うちのバカ息子が君にひどい仕打ちをしたようで、本当に申し訳ない。社長はいきなり俺にそう言った。しかし俺は社長の言葉の意味が飲み込めない。本当にごめんなさい。そんな声が聞こえて、俺は社長の後ろに一人の女性が立っていることに気づいた。俺が驚いたのは、その女性の表情が青ざめていたことだ。ここじゃなんだから、社長室に行こう。そう言われた俺は、事情をよく理解できないまま、社長室へと向かった。社長室の入り口に立った俺は、固まった。そこには知っている人が2人いたからだ。1人は高田課長。もう1人は千恵さんだ。千恵さんは俺が笑顔さんのお世話をしている時に知り合いになった人。いつも一緒に散歩している秋田犬の熊とも俺は大の仲良しだ。あなたの話を聞いて、いても立ってもいられなくなって来てしまいました。千恵さんは言った。すると千恵さんの横にいた純子さんが言う。夫があなたにやったことは人として最低なことだと思います。俺はその言葉で理解した。純子さんと高田課長は夫婦だってことを。それから千恵さんが朝早くこの会社に来た理由を説明した。その日も俺は千恵さんと会っていた。どうかしたの？
俺にかけた言葉がいつものおはようでなかったのは、俺がひどく落ち込んでいるのが分かったからだそうだ。優しい微笑みを向ける千恵さんに、俺は思わず前の日のことをすべて話した。会社の誰にも言えない。家族に話せば余計な心配をされるだけだ。しかし心のモヤモヤは少しでも早くすっきりさせたかった。会社と全く関係ない千恵さんになら話しても問題ないだろう。俺にはそんな思いもあった。そうなのね。わかったわ。俺の話を聞き終えた千恵さんはそう言って神社から立ち去った。俺は千恵さんの言葉の意味がわからなかったが、すべてを話せたことでかなり気分は楽になった。散歩から帰った千恵さんは俺の話が本当かどうか確認した。確認した相手は千恵さんの夫。その人は鈴木社長だった。鈴木社長は千恵さんから話を聞いてすべてを理解した。そしてすぐに娘である純子さんに連絡を入れる。驚いた純子さんは夫である高田課長に確認した。純子さんから問いただされた高田課長は隠しきれないと悟ったのか、すべてを正直に話したそうだ。その話は当然うちの会社の社長の耳に入る。社長は息子である高田課長を烈火のごとく怒った。実はうちの会社と鈴木商事との間で取引関係が生まれたのは、課長と純子さんが婚約したのがきっかけ。義理の息子に大口の契約を一つ提供しよう。別の取引先との契約を円満解消してうちの会社と付き合うようになったのは鈴木社長のそんな親心だったそうだ。事情を知らなかったとはいえ、あなたには本当に悪いことをして本当にすまなかったって主人が言っていました。千恵さんが鈴木社長の言葉を俺に伝えた。高田課長が自分のミスを隠そうとしたのは義理の両親に不甲斐ない人間だと思われたくなかったからだという。しかし課長は自分の浅はかな判断と行動で自ら墓穴を掘る格好になった。これまで君に対するすべての失礼な行動を謝ります。申し訳ありませんでした。社長室で終始うつむいたまま黙っていた課長は最後には泣きながら俺に謝った。うちの社長はこれまで課長を甘やかせてきたことを反省し、その場で課長を一社員に降格することを決めた。その日、仕事帰りに俺は神社に立ち寄った。江川さんに感謝の気持ちを伝えるためだ。江川さんが直接俺の窮地を救ってくれたのかどうかはわからない。でも江川さんを通じて千恵さんと知り合っていなければ、俺は濡れ衣を着せ続けられたままだったろう。江川さん、俺への疑いはすべて晴れました。ありがとうございました。合わせた手を下ろして俺は江川さんを見る。よかったね。いつものように笑っている江川さんがそう言ったような気がした。